記念コンサートを開いたのは熊本市中央区の出田眼科病院の職員たちで作るコーラスグループナイチンゲールズです。グループは1994年の結成当初から患者の癒しになればと院内でコンサートを開いてきました。現在は患者以外の人たちも招待していて、昨夜はおよそ80人が童謡やミュージカルなど13演目を楽しみました。このくらいたっぷり歌ってもらえたらちょっとこうストレス感じます。